ックが大きいんだな、やっぱりな。ああ、正面でね。オッケー、ナイスプレー。そうだ、ナイスロー。なんか元気だよな。元気。早いね。盛り上げるんだね、彼はな。オッケー、これからこれから。ワンチーム、ワンチーム。残ってやろうな。ワンチーム、ワンチーム、ワンチーム、ワンチーム。反応しろよ、反応。ワンチーム。ワンチーム。はい。起きないから。ああ。これからや。な。2人だけよ。オッケー。そういうことですか。よっしゃー。おお。ラスト。オッケー。ラストって強いよ。はい、オッケー。アウトー。はい。アウトー。サボメ。アウトー。こっちがいいね。こっちでいいね。はい。最高です。アウトー。はい。アウトー。アウト。はい。はい。
こういうイメージで。はい。はい。最高。最高。ああ。はい。オッケー。ああ。です。最高です。正面5、横55、はい、そこでもしっかり芯で、はい、はい、これ両手ですか？正面はいいです。正面、はい、最高です。鏡です。最高です。すごく来る時も言ったけど、ショートバウンドとかハーフバウンドの時にこうやってクラブの後ろに顔がこう来るようなイメージになると、ボールの軌道が長く1、2、3、4、5、フィニッシュ。ありがとうございました。ベテランフィニッシュ。おらす。いいね。どうもありがとうございました。オッケー。グッド。いいよ。飲めるの安く。はい。あ、もしあったら車用に。